皆さんこんにちは。サポーターの皆さんこんにちは。こんにちは。先ほど渡辺監督と大頭に言われたのは、こんな明るい時に出発するというのは違和感がありますねっていう、お話をいただきました。確かに去年まではもう早朝、私も家を出てくる時は真っ暗でございましたですから、そんな中で、去年までの壮行式でございましたけれども、今日はこの時間のまさにこんにちはで挨拶できる時間のキャンプ壮行式となりました。こうやって、まさに渡辺監督、そして選手の皆さん、それから、スタッフの皆さん、そして今日は本当に時間ということもあるんでしょうけれども、これほど多くの、サポーターの皆さんとお会いしますと、今シーズンが本当にいよいよ始まるんだなっていうのを毎年の決め台詞でございますけれども、そんなシーズンの始まりを実感しています。そして今年もですね、新しく加入されました6名の選手がいらっしゃいます。ようこそ仙台にお越しくださいました。折しもここ数日間、仙台でも氷点下3度4度という厳しい寒さの中でございまして、仙台ってこんな寒いところだったのかと思ってる、新加入の選手もいらっしゃるかもしれませんけれども、ここにいらっしゃるサポーターの皆さん、そして、ここに来れなかったサポーターの皆さんともども温かい思いで皆さんをお迎えしたいと思います。どうぞ今年は初めてのタイトルを取るべく、大きな力になってかられるものと願っています。ところで今年のスローガンは監督も式におっしゃっておりましたけれども、ビーストロング2018、起こせ真の力をということで、ホームページも拝見させていただきますと、この真の力っていう中にはいろんな思いといろんな意味が込められているようでございまして、震災から7年目を迎えます。本当に力強いと言いましょうか、強いベガルタ仙台として、我々にホームで試合を見せていただきたいと思いますし、被災地のまた希望の星として、さらに輝いてくれますことを信じていたいと思います。今年からは南国沖縄でのキャンプとなりましたけれども、お話を伺いますともう1ヶ月という長丁場ということで、何よりも怪我のないように、そして渡辺監督のもと実りの多いキャンプとなりますことを、お祈り申し上げ期待申し上げております。2月25日が岩下でのホームゲーム、スタートとなります。超満員の岩下で皆さんの帰りを楽しみに待っております。元気で頑張ってきてください。いってらっしゃい。ありがとうございました。ベガルタ仙台市民講演会会長佐藤文之様より激励のお言葉をいただきました。続きまして花束の贈呈に移らせていただきます。ベガルタ仙台渡辺進監督、そして選手を代表しまして野津田岳人選手、どうぞ一歩前にお進みください。そして花束を贈呈いただきますのはサポーターを代表しまして渋谷瑞希さん、そして橋沼かなえさんです。それではお願いいたします。どうぞ大きな拍手をお願いいたします。ありがとうございました。改めて大きな拍手をお願いいたします。それでは続きまして、ベガルタ仙台渡辺監督に本日から始まるキャンプと今シーズンに向けた抱負などご挨拶をいただきたいと思います。監督どうぞよろしくお願いいたします。こんにちは。先ほど
皆さんもおっしゃってましたが、こんな明るい時間にキャンプに行くのはすごく違和感があって、なんかいつもと違うなというような感じがしています。たくさんの方にお集まりいただきまして本当にありがとうございます。今日から、約1ヶ月以上、少し仙台を留守にして、キャンプに行っていきます。今日降り注いでいるこの明るさのように、1年間終わった時に、仙台、宮城、そして東北が、明るい空気に包まれるような、結果を今年こそ残してみせます。そのためにまずは最初のキャンプ地沖縄で走っています。1年間戦う体力をまずはしっかり養って、1年間終わった時に皆さんと一緒に喜び合えればなというふうに思っています。しばらく留守にするので寂しくなったら会いに来てください。1ヶ月ちょっと待てるよって人は2月25日に宮津でお会いしましょう。それでは行きます。ありがとうございました。レガタ仙台渡辺監督から力強いお言葉をいただきました。続きまして選手を代表いたしましてご挨拶をいただきます。代表しまして野津田岳人選手、どうぞよろしくお願いいたします。こんにちは。今日から沖縄に行ってきます。去年はたくさんの応援ありがとうございました。今年は去年12位という悔しい結果に終わってしまったので、目標である5位以内やタイトル獲得に向けて沖縄からしっかり走って頑張っていきたいと思います。1ヶ月以上開幕まで時間があるので、自分たちはしっかり成長して進化して強くなったところを開幕戦で見せられるよう頑張ってくるので、楽しみに待っていてください。頑張っていきたいと思います。今年もよろしくお願いします。ありがとうございました。選手を代表しまして野津田岳人選手にご挨拶をいただきました。ありがとうございました。それではここでチームの皆様に差し入れ品がございますのでご紹介させていただきます。仙台国際航空株式会社ともに、仙台空港の旧国内線ターミナルビルレストランで提供されていた伝説のビーフカレーを忠実に再現したレトルトカレー仙台エアポートカレー100食が贈呈されます。選手、ベガルタ仙台を代表しまして野津田岳人選手の前にお進みください。そして贈呈していただきますのは仙台国際空港株式会社星あさみ様です。星様よろしくお願いいたします。皆様大きな拍手をお願いいたします。ありがとうございました。さあ、それではこの後選手の皆さんが出発となります。皆様激励を込めてどうぞ盛大な拍手をお送りしましょう。ありがとうございました。以上でレガタ仙台キャンプ出発走行式を終了いたします。皆様ありがとうございました。